っぱ上にネットをしといて、下げればいい。おー、いい感じにネット張れた。風強くなってきた。あれなんでなんか急にそっち向きに風が吹いてきたんだけど。すごいね、風が。4月5日も旅しなければみんなでこうやってね、広くやれるね。今日このクラブボンの密度やグッズで買ったコップをお箸入れにしてみました。
鍋に春雨入れてみた。無印で買って火鍋食べてみる。いただきます。ちょっと独特な味。麻婆豆腐とかやっぱ中華のキムチ鍋とかとは全然違う中華の味、中華料理のめっちゃいいよ。すっごいよく焼けてる。なんかお芋食べちゃったからお腹いっぱいになっちゃったいつものパターンだよ。なんか中華麺も買ってたけど入れない食べられない。まだいっぱいある。このデイキャンプを重ねると近い時になんか慣れてくるまあね。で、なんか何が必要で何が必要でないかがだんだん分かってきた。こんなに食料は必要ないということが分かってきた。今食べきれない特にデイキャンプでは食べきれない。風強いけど寒くないから全然いいね。寒くないから全然いい。私もだからマーラータンに入れてた火鍋に入れてたウインナー取り出して焼いてる。
今日はペグまで一緒に入れることに成功しました。やったー。すごい綺麗に畳めた。